バターン半島の戦闘でアメリカ、フィリピン軍は数万人の捕虜を出したが食料もなく、日本軍はこの捕虜を炎天下長時間移動させ、数千人に及ぶ死者を出した。連合軍はこれをバターン市の行進と呼び、本間正治司令官が戦後マニラの軍事裁判で責任者として処刑された。バターン半島攻略後もアメリカ、フィリピン軍はコレヒドールの要塞に立てこもって抵抗を続けた。準備完了。時政に端午の節句5月5日、イサミに勇む強行上陸部隊はノース海峡を一斉に突破。火を吐く火炎放射器を抱えて敵の統治下めがけて肉薄する。決し王国の一年あるのみ。日本軍は空と陸から猛烈な攻撃を加え、ついに5月7日、コレヒドール島は陥落した。よもや上陸はできまいとひたすらに賢人を頼みにした米菲連合軍は、猛烈果敢な上陸作戦の前にまず最大の要衝マリンタヒルを失い、投降者相次ぐ。たまりかねた米菲軍司令官ウェンライトは5月6日夕刻、八旗を掲げてバターン半島カブカベンに至り、最高指揮官本間将軍に会見を求む。痩せ細りさすがに憔悴の色覆い難き敵将は、しかもなおこの会見において全米東亜軍の降伏。アメリカ、フィリピン軍総司令官ウェンライトは本間正治中将と会見、降伏を申し出た。6ヶ月間にわたったフィリピン作戦はようやく終わった。